こんにちは、ゆうです。バズナーの大田さんです。はい、今日無課金サバカ芝居の丸やっていこうと思います。今日お誕生日の方、おめでとうございます。僕、ちょっとね、タイトルサムネにもあるかもしれないんですけど、どんなサムネになってるかわかんないんですけど、気分でつけるんで、タイトルも。はい。鬼滅来るじゃないですか。この、多分動画上がって次の日から鬼滅コラボなんですよ。ちょっとね、やっぱ鬼滅のためにね、今ね、ユーザー情報ですよ。ちょっと待ってね。ユーザー情報を購入歴無料配布分50個あるんですよ。50個以上あるんですけど、どうしてもちょっとね、やっぱ気になるキャラがいまして、ガチャで。クリスマスガチャなんですよ、それが。ワスカ？ワスカだったり、一番気になるのが、メリディスなんですよ。メリディス、僕、ほんまに、光のね、ツーウェイのキャラを今、すごく強化しておりまして、はい。闇の無交換通系と光のツーウェイが、結構、ここの、心のね、なんか、シバエルマルの心の拠り所みたいな、その性能をしてるわけですよ、メリディスが。はい。この副属性ね、光に変えたらもう、冬も持ってるし、ね、上限値も回復してくれるし、ワンチャンね、あ、ごめんなさい、ちょっとピコンってなっちゃったスマホが。炭治郎とかでも合うかもしれんし、っていうことでね、ちょっとね、今、鬼滅が始まってから未だ石配られるんで、メリディス狙って、このタイミングではございますが、魔法石突っ込みたいと思うんで、ガチャ引きます。はい。一応お見せしとくと、もう一応お見せしとくと、無料配布50個ですね。はい。これでね、メリディスがね、出てくれればね、もうメリディスなーって思ったら、はい。メリディスも、一体だけでいいんですよ。ほんまに一体だけでいいんですよ。頼む。まずはダイヤから。ダイヤからじゃないとお話になりません。お！これはアルジキティちゃうわ。アルジカと同じルート？おお、マジか。いや、これはこれでちょっと嬉しいね。使い分けできるんで。いや、火属性も結構来てるんですよね。卑劣でしょ？回復キラーもついてるし、こっちに至っては、ね、神キラーもつけれるし。いや、これはちょっと幸先ですね。ちょっと、はい。ちょっと、もう一回。ごめん、ほんまにメリディスがちょっと諦めきれなかったんですよね、ほんまに。それでは話にならんのよ。フレイヤーちょっと何気に初ゲットではございませんね。6体も持っておりますね。いやー、6体目のフレイヤーさんですか。はい。一時期なんか指が6本あるとか、なんとかとか、はい。3回目です。25個は残したい。25個以内に出てください。頼む。ほんまに、そこから、よし！ここから出るかもしれん。もしかしたら、メリディス、チャンス！おー、サクヤか。サクヤ2体目。2体目か。いや。あ、これで武器も作れるようになるんやね。武器も。あ、これ結構嬉しいですね。3色攻撃強化。僕ね、他色のね、武器が全然ないんで、ほんまに。指も漏れるし、最悪ね、その HP をそんなに盛る必要がないとこやったら、結構ね、マキマさんとか入れんのにもね、ほんまにね、ちょっとさ、多色の武器がないんですよね。さあ、あと、2回以内出てほしい。願わくは。でもメリディスは僕は個人的に、光を使うなら、待って、椿持ってんのか違ったかな。持ってんの？よかった。ほんまにね、ちょっと、椿もこれドラゴンタイプになるでしょ。で、これね、スキルもこれになるし、で、副属性火にもなるし、結構椿も欲しかったんですよね。メリディスはちょっと後悔しそうな性能してるんですよね。個人的にですよ。あくまでも個人の感想です。はい。ここテロップ出しませんけど、はい。個人。あかんな、喋りすぎたら、ちょっとメリディスが逃げてきたな。今も、昼女神様よ。頼むわ。クリスマスプレゼント、アルジェ、クリスマスアルジェだけしか、もらえへんのかな？
どっちも着せ替えも欲しいな僕。あ、ウリエル持ってなかったんちゃうかな。やんねやんねやんね。で今回からあれですよね、2体でループできるんですよね。ほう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 。ウリエルも欲しかったんで、ちょっと結構ね、ほんまね、クリスマスキャラね、ちょっとね、なんか、集会とかでピンポイントで使えるキャラ多かったんで、ちょっと持ってないの嬉しいんですけど、でも、ウリエルではございません、僕の狙いは。あと4回ですね、はい。はい。メリークリスマス。よし。いやー、固まらんか。あ、椿に関しては全然 OK。椿に関しては全然 OK。はい。本当に、これも欲しかったんで。で、本体もね、結構、火の杖もねえ、もうほんまに持ってなかったね。で、炭治郎とかのね、無効貫通爆にもワンチャンね、妥協案として使えそうなんで。ちょっと3回になっちゃったか。あと15個になっちゃったな。25個残しの予定やったけどな。つらい。これでメディステイン買ったらほんまにショックないよ。ほんまにショックないよ。ほんまにショックないよ。いやー。椿の主張。椿。ビオーラなんとか、なんかめちゃええね、なんかシャンプーかトリートメントありましたよね、コンディショナーか。ラスト2回、ラスト2回で多分メディス来てください。まずはダイヤ、まずはダイヤからおしかお話になりません。そっからカシャンと、あ、ちょっと待ってこれね、パティはね結構ねありやと思って出るんすよね。武器もね持ってなかったんで、スキルプラスこのキー光のたこ焼き、あ、またごめんなさいね、ちょっとLINEがね来ちゃった。はい、それではね、ラストですわ。もうほんまにこれで終わりにします。僕のクリスマス終わりにします。はい、もう今撮影日時点に12月21日ですが、クリスマスは終わりにします。カモンメリディス、そして来てください。同じことを2回言うてるね。よし、よっしゃ、これでこそ、これでこそパズワー実況者です、メリスさん。いらっしゃいませ。確率同じやんね、そこ言っちゃったか。いやでもスカーレットも、まあキパがねどうなるかですね。じゃ武器は、うん、まあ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 、悪くはない悪くはない悪くはない。それでは結果見ていきましょう。はい、上からこんな感じですね。セリカ、フレイヤ、サクヤ、ツバキ、ハク、ウリエル、ツバキ、ツバキ、パティ、なんだっけ、スカーレットでしたね。あー、いやマジでね、僕実はメインアカウントでまだ確定分とか購入してなくて、本当にねこの流れでね来るかなと思ったんすけどね。まあ厳しいか、ちょっと贅沢かったかな。やっぱ1%ですよね。セリカ、クリスマスセリカ出たから、いやー違う、1%出ちゃったか。まあワンチャンあったということで、はい、今回はねこの辺でお開きにしたいと思います。見てくださった皆さん、ありがとうございました。よろしければ、クリスマスガチャ全突破した方、全突破された方とか、はい、もうメリス の使用感とかぜひ教えてくださると嬉しいです。本当にワンチャン僕もメインアカウントをまだ追いかけようか悩んでるんで、クリスマスガチャ、はい、なるべくねちょっと費用を抑えたいみたいな感じのがあるんで、はい、でそれでそういうね、もし動画の感想や、もしよかったらチャンネル登録、これも押してくださると嬉しいです。ではね、今回ね、はい、ここら辺でお開きにしましょうか。今回のお相手は私ゆうでございました。それではね、バイバイ。